北方楼に囚われの身となった義盛の前に現れた松戸平助は、長きにわたる因縁のすべてに自分の手で決着をつけようとしていた。見つけた。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。待てよ、逃げることないだろ。お前の間違いを正してやる日や。お前だけは、お前だけは絶対に許さん。おあつらえ向きの場所じゃないか。久しぶりだな、知らぬ間。ずいぶん若い格好してるじゃないか。お前確か僕より9つばかり上だったろ。さすが体を改造しただけのことはある。死んでいないかもしれないなとは思っていた。そうかい。僕は50年前のあの夜、お前が死んだなんてついほども信じちゃいなかったよ。その女、勝手に使うなよ、人の女房の姿。はっ、よく言うよ。愛情のかけらも見せてやらなかったくせに。リサの墓を暴いたのはお前だな。そうさ、まるで昨日のことのようだよ。僕はお前の墓を暴いた、あくまでも確認のためにね。そこにお前がいなかった時、僕は心底ホッとしたよ。やはりお前は死んでいない。彼女を連れてどこかへ消えたのだとね。だが彼女はそこにいたんだ。彼女を見て僕は確信した。彼女はお前の実験台にされて、お前に殺されたんだ。
彼女を蘇生させるため僕は手を尽くした。あれ以上できたことなんかないさ。だが残念ながら僕の手をもってしても彼女は蘇らなかった。それでも僕は諦めなかった。そしてついにある時、一つの奇跡が起きたんだ。するか。さあ、違う扉が開いたんだよ。どれだけの禁術に手を出した。知らぬま。奇跡を起こすのは禁術なんかじゃない。何か知ってるかい。愛だよ愛。お前には決してわかるまい。ろくでもないのはお前の方だな。この最下層は俺の下僕の巣だ。全部が集まらないうちに立ち去ったらどうだ。俺にはお前とやり合う大した理由がない。まあ一度は殺しに行ったがね。もう俺に構うな。罪を償え。誤解しているようだが、リサが死んだのは純粋な事件。黙れ。ならその体どうやって手に入れた？行け！違反だ。君はあくまでエレガントに美しくあらねばならない。そんな言葉遣いは許さん。はい先生。変わってないな松戸。まだ上辺ばかり求めているのか。ほざけ。僕はお前のように自分が何を求めているのかもわからん。アホとは違う。長く生きればそれがわかるとでも思ったか。答えろ知らぬま。自分の唾を実験台にしてまで手に入れた体で一体何を得た。お前は何もわかっていない。お前は何もわかっていない。わかるさ知らぬま。お前のことなら何がわかる。自分探しの途中なんだろ。あの頃からずっと僕にはいつだって求めるものがあった。だがお前は違う。気づけ。お前には求めるものなど何もない。俺が求めたのは変化だ。はっ、長く生きちゃってお前は変われないぞ。何をしたってお前の求めるものなんて見つかるはずはないんだよ。この抜け柵、なぜだかわかるか。お前の中身が空っぽだからさ。
くお前のような空虚な男のどこに彼女が惚れたのか理解に苦しむな。その一点のみで世の中全てがイカれてるという考え方さえ支持できる。松戸、お前には何も見えていない。何？あれは醜い女だぞ。ねえ、私お花はバラが一番好き。あいつは天使のような顔で、いつでも俺を都合のいいように動かしては欲しいものを手に入れた。俺は操られるがままだった。結婚したってあいつの望みは尽きなかった。最終的には不老不死を望み、俺はそのために奔走した。なぜ女はああも若く美しくあり続けたいと願うのか。あいつ最後の方は完全におかしくなっていた。ねえ、お願いしてよ、次の実験。そしてある日、実験は失敗し、あいつは二目と見られない姿になった。あいつは自分の胸にナイフを突き立て、火を放つように言った。俺は言う通りにした。いつもそうしてきたからな。ついでに俺自身も姿を消すことにした。ようやく俺は解放された。わかるか、俺はあいつの実験に付き合わされてただけだ。ごちゃごちゃ言うなよ。その時得た知識と技術を元手にそこまでたどり着いたんだろうが、変化なんて言ってるが、お前はな、自分の空っぽの中身を取り繕うために妻を犠牲にしたのさ。この人でなし。ならいいさ、それで。何？もういいだろう。50年も前の話だ。よくない！彼女がなぜ永遠の美しさを望んだのか分かってるか？あの人は私の望みを何でも叶えてくれる。でも、それは愛なのかしら？ねえ、平助さん。こんな外見だけの女のそばに、あの人いつまでいてくれるかしら？彼女が不老不死を求めたのはお前をつなぎ止めるためだろうが。まったく変わらないな。俺はもう違うところにいる。お前の次元で話をするな。この人でなし。いいえ、まだ匂いが。出てこい、知らぬまー。
どこだ。驚いた。惜しい。卑怯者、お前その虫寄生させて相手操るのが上等手段なんだろ。それぐらい知ってるぞ。いいだろう、まともにやろうじゃないか。行くぞ松戸。かい、お前だけは許さん。どうした、おじけづいたか。了承したな。よし、ルートができた。足が動かん。俺の能力は虫を送り込んで相手を操ることだが、嫌がる相手にも虫を送る方法があってね、疑似的に契約を結ぶんだ。お前、虫の体液を浴びただろ。マーキングだ。消えないうちに了承を得ると虫を送るルートができる。俺が行くぞと言ったら来いと返したな。簡単に乗ってくれたおしゃべりな相手は助かる。これで悪魔でさえ邪魔できないルートができた。鏡君、君はこういう呪いの手法には鼻が利くはずだ。気づいていたな。なぜ黙ってた。死期を早め、魂の回収を急ぐ気か。かな、悪魔め。では行くぞ。こんなところで裏切るとは。石か鉢か、前払いだ。この右でくれてやる。戦え。中枢の位置を見極めるのに少々手間取りました。大丈夫、頭蓋骨に穴は開いていませんわ先生。あの男まだ死んではいませんが、放っておけば虫の餌になりますわ。何ですかその顔。私は死ぬまで先生の味方ですよ。先生、変だと思っていたんですが、あの男だいぶ改造はしてますが、ベースはまだ。なんだ、お前まだ人間だったのか。結局中途半端なんだよお前は。死んだふりして水面下で静かに暮らし続けるのかと思えば、派手に動き出したりして、カラス森に手を出さなきゃ僕だってお前を見つけられなかった。ねえ平助さん、私長生きできない気がするの。私といてもそうだけど、あの人道に迷ってばかりだから。その時はあの人のことお願いね。言っておくが、最初は彼女を生き返らせる気なんかなかったよ。知ってたさ、それが意味のないことぐらい。確認のためにお前の墓を暴いた、そのついでにね。本当さ、分かってた。だって彼女は絶対に僕を愛してなんかくれないのだからね。答えろ、彼女を愛していたかね。俺は
人を愛したことなどない。僕は無力だな。約束一つ守れない。救えやしないんだ、あんなやつ。お気を落とさずに、先生には私がついているじゃありませんか。先生ご存知、もがいた魂は最上級の輝きを放つものなんですよ。君が意地悪な理由がよく分かったよ。右腕は本当にいいのか。後でまとめていただきますわ。僕は疲れた。連れて行ってくれ、鏡くん。はい、先生。未来の地図をせっせと